持ってきていいよ。まだ全部ないよ。こんなに喋っていいですね。音は消しちゃう。あ、本当キャベツ。手とか入っちゃうでしょ。うん。ニンニク。ただ必要なもんいらない。それでいい。もういいでしょ。200円。あ、いいいい。俺のマグカップなかったそれに。